チェックランプ点灯、その原因とは。2歩3歩先に行くから1歩じゃ物足りないから。なるほどね。時代の5歩ぐらい先に行くから。なるほどね。ああやっと追いついてきた感じみたいな。それもう終わってっからみたいな感じ。なるほど。ミニバンとかも終わってるからね。何なんですか今。何なんですか。喋ってるでしょ。どうせあれでしょう。ワーゲンと言ったらマジっすか。このエラー見た段階でもう視聴者さんも全員分かってる。分かってんだ。全員分かってんだ。全員分かってる。あああれでしょっつってみんな動画閉じてくれる。マジ。どうせあれでしょうで。そうよ。それ自分で平均視聴下げてない。